三重県尾鷲市の片小学校で今日5、6年生の児童がトチの実の皮むきと天日干しを行いました。この地域では江戸時代飢饉の時にトチの実を食べて飢えをしのいだことからトチの木を大切にしています。小学校でも総合学習として毎年トチの実学習が行われています。このトチの実を使って12月にはトチ餅作りが行われるということです。